おかっぱ。
って思うことがあるのよ、うん、これね動画で言っていいかどうかわかんないんだけど、いつか言ってやろうと思ってて、まあ今日はボンドさんと一緒だから責任半分半分になるなっていうことでちょっと喋るんだけどさ、ほう、はぁって思うことがあるのよ。自分でできないことに対してとやかく言うもんじゃない、自分ができるんだったら意見したりね、感想を言ったりしていいと思うんだけど、できもしないことをとやかく言うもんじゃないって思ってるんだけど、でも今日は言う、ちょくちょくテレビでね見るんだけど、一番新しいところで言うとパリオリンピックパリオリンピック、この間のオリンピック、多分まあほとんど見てないんだけどさ、テレビたまたまつけた時にその問題のシーンが流れたのよ。スケボーあるじゃん、まあ、そのシーンがテレビに出てたんだけど、こうスケボーってタイヤのついてる板に乗ってシューこう滑るやん、それはいいのよ。でもね、階段があって手すりがあってシュー滑ってきてピョーン飛んで手すりの上に乗ってシュー滑って着地、うわー金メダルみたいな、はぁっていつもなるのよ。手すり滑ってうわーってはぁってなんそれ。いやできもしないことをとやかく言っちゃいけないんだけど、いっつもねはぁって思うよ。思わん？思わない。出た、責任全部俺になすりつけるつもりや。何やあれ、あの競技意味がわからん。だってその手すりシューするためにさ、毎日手すりにシューを練習してるんよ。そうはぁって何してんの君って思うんだけどな、俺は。そんなことを言ったらさ、ほらツール・ド・フランスとかさ、チャリンコみんな必死に漕いでる、こうなんていうかはぁってなるよ。俺はならないけど何、膝の軟骨すり減らすために足を速く回転させていやそんなこと俺は思わない。頑張ってるなって思う。ジャスケ僕もそう思うよ。そんなん言い出したらさマラソンとかもそうじゃね。あれ絶対体に悪いけど、悪いよ。心臓に負担かけてさ脂肪を落としてさ、いかに速く走るかよ、長距離をね、何やってんの、すごい不健康っていつも60思う。キロとかのさ体重をさ全部足にくるんだよ。そうそれを40キロ走るんだよ。そう、しかも結構なスピードで走ってるやろ、彼らは。40キロ足にかなり衝撃が来てるはず。来てるよ。あれ年取ったら絶対ね関節が悪くなる、まあ分かってやってるんだろうけどね、はぁってなるよねならないけどね